これは。検問のようです。私のせいだ。私を捕まえるためにパパたちが。迂回した方がいいね。けど、きっと他の場所もヴァンガードが。私に任せてください。あのこれアイアンメイデンです。マルタさんはこの中に入ってください。なんでこんなもの持ってるの？これデックスが持ってるのと同じだよね。これはレザレノカンパニーの孫会社であるレザレノシンピネットが作っている開運グッズです。私も開運グッズを作っているのですが、商品の共同開発をしないかと依頼され、サンプルとしていただきました。デックスのあれは通販で買ったってことだよね。参考までに聞きたいんだけど、開運って具体的にはどんな効果があるの？ここに好きな人の髪の毛を入れると765日後に両思いになるそうです。プレセア、好きな人がいるの？秘密です。しかし、なぜアイアンメイデンを持ち歩いているのですか？サンプルを返そうと思ってアルタミラまで運んできました。ただ町があの状態だったので茂みに隠しておいたんです。なんか変な展開だけど、とにかくマルタ、ここに。蓋を開けられたらすぐバレちゃうと思うけど。大丈夫です。僕も手伝おうか？平気です。行きましょう。オゼットのものです。通してください。その荷物は何だ？開運のアイアンメイデンです。中を確認させてもらうぞ。それは呪われます。え？このアイアンメイデンは願いが叶う前に開けると、開けた人間に呪いがかかります。まず開けた瞬間から77時間下痢と嘔吐に苦しみます。その後777日の間、魔界の王が入れ替わり立ち替わり現れて鼻の穴に指を突っ込んでいきます。それでもよければ好きなだけ開けて呪われてください。そんな手にはならないぞ。わかりました。思う存分呪われてください。さあ、どうぞ。さあ。いや、やめておく。さっさと行け。わかりました。すごい力技でしたね。だけど、あそこで開けられてたらと思うと、今でも心臓が。このアイアンメイデンは蓋が二重になっています。普通に開けただけなら何も入っていないように見えたと思います。そうだったの？気づかなかった。この先にアルテスタさんというドワーフが住んでいます。とりあえずそこまで逃げましょう。
プレセアが共同開発した開運グッズって他に何があるの？ボデ根性、フサフサエキス、コクラレソウ、結婚願望。あ、フロルおばさんが買ってた。他には？へそ出しルックなのに決してお腹も痛くならず、お腹に敵の攻撃が当たることのないロニカイルークの衣装。ああ、それも聞いたことあるよ。一瞬でブームが去ったやつでしょ。残念ながら良さが伝わりにくかったみたいです。他には？他には？顔が隠れているようで隠れていないのに、なぜか誰も正体に気がつかないという不思議な仮面、ジューダスマスク。それは知らないな。開発途中に盗まれてしまったんです。それで開発中止に。あれは自信作だったので残念です。そんなにたくさん。プレセアってすごいね。あの、プレセアはアルタミラの人ってわけじゃないんだよね。はい、オゼットです。オゼットってどこら辺にあるの？ガオラキアの森を抜けた先ですが、今はまだ数えるほどしか人が住んでいません。どうして？一度滅んでしまったんです。もともとあまり良い土地とは言えない場所にありましたし、反マーテル教会の村という印象もあって、なかなか人が戻ってきてくれないんです。大変なんだね。でも昔の仲間が助けてくれています。いずれ村は復興するはずです。今はまだ人を招待できる状況ではありませんが、いずれは皆さんを村にご案内しますね。うん、ありがとう。兵士を騙して検問を通過した時、僕すごくドキドキしちゃったよ。なのにプレセアは全然普通な顔してたよね。ポーカーフェイスなんだね。そんなことはありません。私だってドキドキしていました。あれで？はい、心臓はバクバクしていましたし、手には汗もかいていました。心臓がバクバク？はい、バクバクです。バクバク、バクバク。とてもそうは見えなかったけど、バクバク。お腹空きませんか？うん、少し。では準備します。待って、どうして斧を研ぐの？適当な刃物がないので、これを包丁代わりにしようと思って。だってナイフも持ってるよね。これは木彫り用ですから。魔物倒してる斧で料理される方がもっとやだよ。ここがアルテスタさんの家です。アルテスタさんってドワーフなんだよね。どんな人だろう。大工さんみたいな人かな。エミルさんは大工さんに会ったことがあるんですか？ああ、うん、実は。それでシーナさんと一緒にいたんですね。でもロイドさん一人で何をされているんでしょうか。とても心配です。マルタ、もしかして疲れた？うん、違うの、平気。そう。さあ、ひとまずアルテスタさんに挨拶しましょう。妖精くん。私のことですか？私は妖精ではなくセンチュリオンですが。ではテネブくん。テネブくんというのはまた新しい。うえ、何をしているんですか。いきなり私の足を掴んで。肉球がありません。肉球ですか。作りましょうか。うわー、ふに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 くすぐったい。もう勘弁してください。
誰じゃ。オゼットのプレセアです。プレセア？ん？なんじゃ後ろの連中は。僕はエミルと言います。マルタです。センチュリオンテネブラエと申します。お見知りおきを。皆さんリーガルさんたちのお知り合いです。そうか。しかしなぜここへ。アルタミラがヴァンガードに占拠されました。何？リーガルさんが奴らに捕まってます。シーナはアルタミラに残って一人で助けようと。私はこの二人を安全なところまで連れて行くように言われました。それでわしのところへ。はい、最終的にはミズホまで連れて行こうと思っています。でも今はヴァンガードの警戒が厳しいと思うので。うん、気の済むまでここに留まるといい。ありがとうございます。外が騒がしいな。まさかヴァンガードでは。行ってみます。さっきのアイアンメイデンです。よし、この家を家探ししよう。マーグナ、どうして。あいつはマーテル教会の人間じゃ。どうやらマーテル騎士団を演じていただけのようですね。ルインの件もパルマコスタ同様、奴らの自作自演なのでしょう。マルタはマーグナーがヴァンガードだってことは知らなかった。プレセア。このままではアルテスタさんに迷惑がかかります。そうだよね。僕も行く。マルタ様。とうとう観念しましたか。さあ我々とブルート様のもとへ戻りましょう。そうはいきません。シーナさんとの約束は果たします。お前のような子供に何ができるというのです。くしゃばったことを後悔しなさい。さっさと死になさい。
ゴーハソー感謝しろ遅い戦士ハクハクハソーハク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 気をつけますレイズハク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 終わりだクラタカクラタカクライナセマジンゲンゴーハソンしまったテレライソーいかねえな終わりだ攻撃戦艦隊襲撃マジンテレライソーテレライソーアルタミラを制圧してヴァンガードは何をしようとしているんだ知ったところでお前たちに何ができるといいから答えろブルート様はアルタミラからシルバラント王朝の復活を宣言するおつもりですそんなことしたってすぐにテセアラの王立軍に制圧されるに決まってるいえ、アルタミラに限っては難しいと思いますあの町はレザレノカンパニーの本社がある町です資産も食料も十分すぎるほどありますその通りですよそれに今世界各地で我らの仲間が放棄しています王立軍はその対応で手一杯のはずあとはラタトスクコアを手に入れて魔導法の力でテセアラ人どもに天罰をそんなことして何になるんだそうしなければ文明の遅れたシルバラント人はテセアラ人に負けるハーフエルフのように虐げられるのですヴァンガード厄介な連中じゃのエミルさん、マルタさん急いでミズホに向かいましょうあそこなら安全ですそうじゃなお前さんたちがラタトスクコアとやらを持っているのなら
今は逃げることが第一だ。はい。けどリーガルさんは。それは私たちが、以前旅した仲間が何とかします。仲間。アルテスタさんも逃げてください。ここは危険です。わしのことなら心配するな。それよりあのマーグナーという男はまだ息がある。わしが捕らえて見張っておこう。それよりお前さんたちは急いで瑞穂へ向かえ。はい。マルタさん、元気がありませんね。疲れましたか？ううん、そうじゃないけど。もしかしてマーグナーが話してた反乱のことを気にしてるの？ヴァンガードがどんどん大きくなって制御不能のモンスターになってる気がする。私も創設に関わってたのに、どうしてこんなことになっちゃったんだろう。私どうしたら。私にはわかりません。ですが、シーナさんはあなた方を安全なところへ連れて行ってくれと言いました。問題の解決にはあなた方の身の安全が必要だという意味だと思います。そうだよマルタ、ここでただ悩んでいても答えは出ない。分かってるのはマルタの額のラタトスクコアを奪われないことだ。なんか逆だね。え？出会った頃は私が君を元気づけることが多かったのに、今じゃ私がうじうじしてエミルがどんどん強くなって。だとしたらマルタやみんなが僕を変えてくれたんだ。マルタが不安な時は僕が力を貸すよ。エミル。魔導法ってそんなにすごいものなの？はい。もともとは救いの塔を破壊する兵器として開発されたものですから、並大抵の威力ではないと思います。私たちの旅では大樹の暴走を止めるために使われました。砲撃の陣頭指揮を取ったのはシーナさんです。ママが死んだ大樹暴走、あの時に大樹を止めたのが魔導法。それが本当ならとてつもない力だね。世界を覆うような木の化け物を吹き飛ばしたんだもん。はい。もしあれを悪用されてしまったら、町の一つや二つ簡単に消滅すると思います。そんなこと絶対にさせない。絶対に。